こんにちは、安西です。僕は今ですね、富山県富山市有峰の折立登山口にやってきております。北アルプスの薬師岳の登山口になります。はい、今回はですね3泊4日で、初日の今日は薬師峠キャンプ場でテントを張り、余裕があれば薬師岳を登りたいと思っております。2日目はですね、大東新道を通って高間ヶ原温泉の山荘で山荘泊をします。3日目は水晶岳や、余裕があればね、鷲羽岳も登って蜘蛛平でテントを張りたいと思います。憧れの地ですね。はい、で4日目は蜘蛛平からここの折り立てまで一気に帰ってくるといった工程で行きたいと思います。今回はですね、薬師岳も高間ヶ原温泉も水晶岳も鷲羽岳も蜘蛛平も、全部がですねメインを張れるようなスポットとなっております。僕自身もね、初めて訪れるエリアなので非常に楽しみです。はい、それじゃあね、どんな景色が待っているのか、今回も楽しんでいきたいと思います。それじゃあ行ってみましょう。はい、それじゃあ朝6時ですね、出発していきたいと思います。朝6時に出発するには、前日からですね、折り立てで車中泊なり、テントを張ったりする必要があります。トイレとかもね、ちゃんとあるのでいい環境ですね。あ、紅葉に色づいた木がありますね。今日は9月29日なんですけれども、今年はちょっと紅葉遅いみたいですね。上の方はどうなってるかな。登山開始30分です。最初のチェックポイントまでだいたい1時間半ぐらいらしいんですけど、それまでは結構登りですね。急登もあったり、なだらかに登ったり、着実に標高を上げていってます。あ、駐車場あたりでしょうか、雲海になってますね。白い川みたい。登山開始1時間ですね。ようやく日差しが入ってきました。このね、樹林帯に日が差し込むとまた一段と風景がね、映えて綺麗になるんですよね。あ、すごい広げた。こんにちは。眩しい。すごいいい天気ですね。はい、少し休憩しましたので進んでいきたいと思います。あそこのベンチまで来ればですね、しばらくは緩やかに登っていけるんじゃないかなと思います。この天気もね、今日は最高です。木道が始まりました。いいですね。いやー、これは気持ちいいですね。すごい、めちゃくちゃいい景色。雲海も広がってる。一旦下ってまた樹林帯張りそうですね。長い階段を登っております。もうね、結構景色良くなってきたんで、これ登り切ったらどんな景色が待ってるのか。あれは薬師岳ですかね。
見えました。標高2900以上あるんですよね、確か。結構高いです。こんにちは。はい、五香岩ベンチですかね。着きました。8時30分です。いや、ちょっとね、すんごい景色いいんで、ここで少し休憩したいと思います。すごいですね、ね、剣だけ。すいません、あの横の人の台形のような、左は何でしょうか ね、 ね、右は多分立山連峰いろいろ続いてだと思いますけど、場所からすると大日かな。あ、そっかそっか、大日か、大日だけあの辺か。そうか、結構近く見えます ね、 ね、はい、20分ぐらい休憩しまして、次はですね、太郎小屋へ向かいたいと思います。そこでテントの受付をして、そこから20分ぐらいあるのかな、テント場までは。薬師峠キャンプ場というところになります。太郎平小屋はね、あと1時間ぐらいだと思うので、もうすぐですね。ここからは景色のいい道が続いていくと思います。最高。うわー、これはいい道ですね。もう歩くのが楽しみでしょうがないです。木道があったりね、石畳があったり、すごい歩きやすい中、気持ちのいい景色を見ながら歩けてます。これは最高ですよ。はい、太郎小屋見えました。あれですね、あと少しです。はい、9時40分ですね。太郎ダイヤ小屋着きました。すごいいいところにありますね、太郎平小屋。もうね、ここまでは本当に気持ちいい中歩いてくることができて、あっという間でしたね。はい、テントバーはですね、もっと先にあるので、一旦ここで受付をしようと思います。はい、テントの受付済みました。料金は1000円ですね。小屋から20分ぐらい薬師岳方面に進んでいった薬師峠にあるそうです。水場やトイレもね、完備されているそうです。それにしてもいい道ですね、最高。はい、テント場見えましたね、あそこです。今日は木曜日ということもあり、まだ全然張られてないですね。5針ぐらいしかないです。
10時13分ですね、テントがつきました。さあ、どこに張っていこうかな。この辺りにしよっかな。なんか隅っこの方が落ち着きそうな気がするけど、ちょっとスペースが狭いところが多いので、ここならね結構広いんで、ここにします。はい、テント張れました。こんな感じです。もう荷物がねいっぱいありすぎて、特にこいつらですよ。503缶、1日1本飲もうと思ってね持ってきました。今日はですね、ザックで18キロぐらい、サブバッグ2キロ、カメラ1キロ、まあ21キロぐらいですかねトータル。まあかなり重たくなりましたけど、最近鍛えてるんで割と大丈夫です。でビール持ってきたのに、アタックザックとトレッキングポールは忘れてしまって、これから薬師岳登るのにどうしよっかな。サブバックだけで行くか、でっかいザック背負っていくかっていうところですね。はい、まあ、とりあえずですね、ちょっと水場も確認したいんで少し休憩はしようと思います。水場とトイレはですね、このキャンプ場からちょっと入ったところにあるようです。あれがトイレですね。これが水場。おお、すごい勢いで出てます。シャーッとはい、それではですね、もう最小限の荷物で、サブバッグですねとカメラだけ持って、山頂の方向かいたいと思います。一応片道2時間ぐらいですかね、下りはもうちょい早いと思います。水も一応入ってます。じゃあ頑張っていきたいと思います。いいですね、紅葉してます。綺麗、青空に映えますね。なかなかしんどい登りが続いております。結構標高差700ぐらいあったかな、登るんですよね。よいしょ。結構ね、ゴツゴツの岩を登っていってます。お、あれはすごい、太郎平小屋ですね。絶景、めちゃめちゃいい展望。木道に出ました。いやー、いいですよね木道って。なんでこんなに映えるんでしょう。青い空に白い雲もいい演出です。わあ、槍ヶ岳見えました。あ、雲に隠れちゃうか、ギリギリだ。わあ、すごい、全容見えましたね。白い、なんだ砂かな。おお、北アルプス感ありますね。いいなあ。だいぶ登ってきましたね。だんだん近づいてきました。これかな山頂。なんかあっちまで続く稜線もすんごい良さそうな感じがしますね。薬師岳と北薬師岳とありますからね。いやー、左側もすごい景色です。あの辺りが
上りで登ってきた道ですね。五香岩ベンチあたりでしょうか。うわ、はい、薬師岳山荘ですね。2701m 着きました。いや、すごい景色ですね。いやー、つづら折りですけど、めちゃくちゃ登りますね。もうちょっとかな。はい、避難小屋まで上がってきました。すごい、かなり本格的な避難小屋。天井開いてます。避難できるのか。これは立派なケルンもありますね。うわー、すごい景色。こっち側もカール状になってますね。すごい。ここが薬師岳山頂です。たった今雲に飲まれそうです。やば、向こう側から雲が上がってきましたね。ちょっと急ごう。迫力が、スケールがすごいですね。はい、山頂近づいてきました。向こう側にね、剣岳とかある立山方面ですね。すごい、めちゃめちゃ景色がいい。よっしゃー、はい、薬師岳ですね。13時登頂しました。やりました。何メートルだ ?2926 メートルですね。高い。いやー、こっからの景色も素晴らしいですね。もうすごすぎます。隠れたところに三角点ありました。はい、ということで薬師岳山頂からの景色でした。やっぱりね、百名山というだけあって、すんごい展望のいい山でした。はい、今日はね、風も全然なくて、もうすごい居心地よかったから、まあ1時間はいなかったですけど、40分ぐらいいたかなと思います。結構ね、雲がもくもくとやってきちゃいましたね。今のところ雨の心配はなさそうですけれども。はい、それじゃあですね、テント場に戻りたいと思います。帰ってきた。結構テント増えてますけど、まだまだ全然少ない方ですね。到着、お疲れ様でした。
コーヒータイムとね、夜ご飯も先に済まして、今17時回ったところなんですけれども、ちょっとね、休憩を取りたいなと思って、テント場から上がってきました。はい。タロダイラー小屋の方に向かっています。こんな感じですね。もう、なんつうのかな。エモい。エモい。雲はね、出てるんですけど、低いところがね、全然ないんで、これからの時間多分、すごい映えると思うんですよ。多分ね、薬師岳のモルゲンロートとかも見えるんじゃないですかね。アーベンロートですね。はい。このテント場と太郎平小屋の間の道、ものすごく好きになりました。めちゃくちゃ綺麗です。どんな夕景が撮れるでしょうか。おはようございます。2日目の朝となりました。今はですね、テント場を5時30分に出発しまして、太郎平小屋に向かっております。今朝はですね、結構冷え込みまして、氷点下1度か2度ぐらいまで行きました。テントもね、若干凍ってました。はい。で、今向かっているこの木道もですね、表面がツルツルしててめちゃくちゃ滑りやすいです。はい。で、今日はですね、高間ヶ原温泉に向かいたいと思います。ルートとしては途中で大東新道という道をね、通っていこうかと思ってます。紅葉がね、色づいていれば綺麗な道だそうです。高間ヶ原温泉まではだいたい6時間半から7時間ぐらいですかね。はい。それじゃあ頑張っていきたいと思います。はい。太郎平小屋ですね。ヴィーナスベルトがすごい綺麗です。もうすぐ日の出ですね。それじゃあ太郎平小屋を後にしまして進みます。このね、分岐で右の方行くと黒部五郎岳、左が薬師沢の方ですね。今回は薬師沢の方へ進んでいきます。今5時55分。まだですね、太陽は出てこないです。山が高いからちょっと時間遅めですね。6時過ぎぐらいでしょうかね。はい、朝日が出てきました。めちゃくちゃ綺麗です。すごいですね。今日もいい天気だ。最高。
はい、ということで、先ほどからですねちらちら映っているこの方なんですけれどもどうも、はい、ハイカータイムの JK です。はい、まさかのハイカータイムの JK さんとお会いしましたで今回はですね JK さんは雲の平の方に向かわれるんですけれども、はい、途中のね薬師沢小屋まで、ね、はい、うん、一緒になるということで、はい、一緒に歩かせてもらってます。ありがとうございます。はい、じゃあちょっと薬師峠の方まで、そうですね、ご一緒に、ね、はい、はい、よろしくお願いします。ありがとうございますマジで気をつけないとめちゃくちゃ滑る。いやいや安定感ありますねあーすごい、出発時の重さ9キロって言いましたっけ。そうですね、でも多分もうちょっと減ってるかもしれないですけど、今はもちろん減ってる、うん、僕出発が18キロなんでもう半分ですね。あ、本当ですかでも一応しっかり測り、あ、見えましたね。おお、薬師沢小屋着きました。8時半ですね。あ、出発して5時半ぐらいでしたっけね。5時半ぐらいでしたね。何時間ぐらい。いやー、お疲れ様でした。イエーイいいね、いいハイクでしたね。はい、気持ちよかったですね。ね、はい、ということで、薬師沢小屋ですね、着きまして、ハイカータイム JK さんとはここでお別れとなります。僕は短い間でしたね。そうですね、短い間でしたけども、本当に濃密な時間を過ごすことができました僕はこれから高間ヶ原温泉の方へ向かっていくんですけれども、JK さんは、はい、今から雲の平の方に行って、お、はい、午前中で着くと思うので、そうですね、昨晩濡れた結露をしっかり乾かしたいなと思います。はい明日は、はい、雲の平から、水晶行って、で裏銀座通って、で七倉山荘の方に降りていくということです。抜けていく予定してます。へー、明日水晶登られるんですか。明日多分水晶行くかもしれない。もしかしたら会えるかも。もしかしたら会えるかもしれないですねはい、じゃあまたね、どこかの山で会えるかもしれませんし、はい、まあ、お互い YouTube でやってるということで、うん、コラボとかもね、はい、会えるかもしれませんので、ぜひぜひ、はい、これからもよろしくお願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。また、はい、よろしくお願いします。じゃあ JK さん、また動画でお会いしましょう。まだありがとうございます。はい、僕は下から行きます。よいしょ。あれまた会いましたね。僕は多分上がるんですよね。ですね。あ、ありましたね、分岐。どこですか。あそこ。あ、あれか。じゃあここから本当のバイバイ。はい、じゃあ改めまして、また。ありがとうございました。ありがとうございました。お気をつけて。はい、ハイカータイム JK さんとね、お別れしまして、これからね自分の道を歩いていきたいと思います。高間ヶ原へ向かうんですけれども、大東新道という道ですね。今しばらくはですねこの川沿いを歩いていく感じになるかと思います。はい、それじゃあですね、ここからはまた一人旅となります。まあ、景色を楽しみながらゆっくり歩いていきたいと思います。
もう普通の河原を歩いてる感じになりました。岩やね、石がゴロゴロしているのでちょっと歩きづらいですね。はい、ここでですね、川とお別れしそうです。こっちのね、山の方を登っていくことになると思います。さっき黒部川とお別れして、今ビーザー沿いを登ってきたんですけれども、それともここでお別れのようですね。はい、高間ヶ原温泉マーク、早く入りたいです。そのためにはこの険しい道を登っていかなきゃいけないです。大東新道、標高を上げてきてようやく紅葉が現れました。あー、救われますね。綺麗だ。おー、綺麗。で、見とれてると下がものすごい急な下りになってました。危ない危ない。すごい。あ、沢に出ました。急やな。あっちに渡らなきゃいけないそうです。ダウンが激しいです。よいしょ。あ、きつ。よいしょ。見えますね。こっから下っていき、川を渡り、またこれ登るって感じですね。何回繰り返すんだよ。大東新道、薬師沢から雲の平に登る坂より大変なんじゃないかな。もしかするとかなりきつい。あ、分岐に着いた。12時ですね。雲の平から来るところの合流地点になります。
ちょっと休憩します。いや、大東新道3時間ぐらい歩いてきましたけど、もうめちゃくちゃしんどかったです。もう上り下りがね、沢をいくつも越えてね、大変でした。で、紅葉をね、結構頑張って撮ったんですけれども、3時間歩いたうち、もう本当にごくわずかです。多分もうちょっと時期が進めば、紅葉もね、たくさん増えると思うんですけど、今はね、まだ少なかったです。はい。足場もね、結構悪くて、なかなか大変でした。はい。じゃあですね、12時15分休憩終えましたので、高間ヶ原山荘に向かっていきたいと思います。山荘まではですね、だいたい45分ぐらいで、ここからね、もう下り基調になるので、だいぶ楽になるかなと思います。よかった。早く温泉入りたいですね。汗もだいぶかきました。大東新道終わってからの方がたくさん紅葉してます。綺麗です。すごい綺麗な道じゃん。あー、癒されるね。わあ、久しぶりに木道に入りました。嬉しい。まあ、朝みたいにね、滑らないし、足場が安定してるっていいですね。わあ、すごい。これは水晶だけかな。明日登るんだけど、すんごい高低差や。うわあ、この辺りすごい。紅葉に水晶岳、絶景。あっちは薬師岳方面ですね。ちらっと見えてますね。うわあ、綺麗だな、ここ。わあ、すごい広い。平原ですかね。湿原なのかな。この辺り結構水流れてますもんね。すごい。うわ、めちゃくちゃ綺麗。何これ、楽園、庭園、すんごい。高間ヶ原。あ、着いた。ここか。高間ヶ原山荘。はい、13時15分ですね。高間ヶ原山荘着きました。やりました。いやー、大変でした、今日の道。でもね、この疲れは温泉で癒したいと思います。まずはね、受付をしていきたいと思います。あ、はい。まず、夕食朝食の時間17時、5時、5時5時になります。時間になりましたら右手が食堂になります。そちらの方においでください。はい。4番という場所でお休みください。はい。2階の部屋になります。2階、これが全体になりまして。あっちが食堂か。ね、2階ですね。4番。ここですね。お隣さんもいらっしゃいます。
畳1畳で1人分って感じですね。はい、2階のテラス。うわー、いい眺め。水晶だけ見えますね。はい、ですね、山荘の受付済みまして、いろいろね、身支度をして今温泉の方向かっております。山荘からですね、だいたい20分ぐらい片道でかかるという、帰りは上りになるのでもうちょっとかかりそうですね。往復1時間ぐらいを見てます。まあそんぐらいね、離れたところにあって、大変な道を越えた先に極楽の温泉があるということで非常に楽しみです。もう周りはね、すごい紅葉も色づいてて、いい登山道です。はい、じゃあちょっとね、温泉の方向かいたいと思います。おー、あれですねすごい、あ、手前側にあるんですね、完全夜店、夜店の混浴の、じゃあ、あっちが宇宙ってやつ？まさに秘湯ですね。すごい。それじゃあね、温泉着いたんで、入りたいと思います。念願の高間ヶ原温泉です。やった。はい。お風呂がね、こことありまして、左が男性用、右が女性用になるそうです。で、橋を渡ったこっちがですね、混浴の露天風呂といった感じですね。今は男性が3名ほど入ってます。じゃあまずはね、内湯の方に入りたいと思います。あ、誰もいない。おー、これが、かの有名な、高間ヶ原温泉。内湯に入ろうと思ったんですが、今せっかくですね、露天風呂男性しかいないので、先にあっちに入ろうと思います。はい、それじゃあですね、露天風呂の方にやってきました。こちらです。どうも、お邪魔しますよいしょ。はい、みんなで入りましょう。うわやばい、あー気持ちいい。あー、これは山で温泉に入れるなんて、一度来たかったね、ここ。いや最高ですね。いやめちゃめちゃ気持ちいいです。ここですよ、ここ。湯加減いやー、これ永遠に入っとれますね。もうちょっと熱くあった方が僕はもうすぐ出れたのに。そう出れない。居心地が良すぎる。危険だな、ここは。すごい乳白色ですね。温泉の効能がかなり濃そうな気がします。その湯船に空が映ってますね、綺麗。あー最高や。はい、温泉入ってましたら、なんと美女3人もはい、参加してきまして、野郎2人と美女3人です。盛り上がって。わあ、すごいですね。まさか混浴できるとは思いませんでした。よかった。喜んでもらえてね。いや、もうありがとうございました。しか言えないですね。はい。顔がにやけちゃいます。これはサムネにするとクリック率が上がる。上がる。これは上がる。上がる。なるほどね。はい、どうも皆さんありがとうございました。はい、せっかくなんでね、この男湯の方も入りたいと思います。よいしょ、暑い。こっちの方が暑いですね、露天より。わー、いい天気。このお風呂最高。はい、ということで高間ヶ原温泉でした。いやもう本当に最高の温泉でしたね。これほど気持ちいい温泉は今まで入った中でもそうそうないと思います。やっぱりね、長い距離歩いて頑張ってきた甲斐が
かったかなと思います。はい、皆さんもねぜひ高間ヶ原温泉、遠いですけど頑張って入りに来てください。はい、それじゃあね一旦山荘の方に戻って、次はねビール飲みたいと思います。はい、山荘に戻ってきました。ちょっとねさっきのすごい景色のいいところでいっぱいやろうと思います。いやもうやっぱすごいですね、ここ。さっき気づかなかったんですけど、振り返れば水晶岳っていう最高のロケーションです。ここがね山荘から徒歩1分という、もう素晴らしすぎます。それじゃあねいただきたいと思います。いやー風呂上がりの一杯です。やば、乾杯。しみる。人生で一番うまいビールかもしれないっす。あーやば、うますぎる、幸せすぎる。夜ご飯ができました。行きたいと思います。おはようございます。3日目の朝となりました。今朝6時前ぐらいなんですけれども、今日はですね、この高間ヶ原山荘を出発して、水晶岳を登って雲の平へ行ってテントを張りたいと思います。高間ヶ原山荘、もうランプの明かりとかで、ね、すごい心落ち着くようなとても素敵な宿でした。はい、それではですね、今日も結構頑張って登っていかなきゃいけないので、そろそろ出発したいと思います。それじゃあ3日目頑張っていきましょう。まずはですね、昨日行った高間ヶ原温泉の方へ向かいます。この温泉の脇を通ってですね、温泉沢という道を登っていきます。かなりのね、急トらしいんで頑張っていきたいと思います。はい、再び高間ヶ原温泉着きました。ここで分岐となってます。温泉沢の頭を経て赤牛岳、水晶岳ですね。はい、これ露天風呂でこの脇を通っていきます。いやー、高間ヶ原温泉めちゃくちゃいい温泉でした。本当にもう神々しいですよね、こうやって見てても。はい、非常にいい温泉です。しばらくはですね、この沢沿いに登っていく感じかと思います。
あちら側へ渡るようですね。ここはちょっと幅があって無理です。この辺りかな。またあちら側へ渡らなきゃいけないみたいですね。何度もね、こうやって故障を繰り返すようです。はい、今ですね、ここを渡るときに大丈夫だと思って踏んだ石が崩れて、落ちました。ベタベタですね。もう靴下までやられちゃいました。とりあえずしょうがないんで軽くねタオルで拭いて引き続き登っていこうと思います。はい、沢沿いをですね、1時間10分ぐらい歩いてきまして、ついにね、なんか沢から離れるルートが現れました。はい、ここから尾根沿いに行くんですかね。多分目指すところはあの辺りになってくるかなと思うんですけど、めちゃくちゃ登りそうですね。頑張っていきます。かなりね、狭くて急な登りになってます。大東新道みたいですね。結構紅葉が色づいてていい感じです。樹林帯も抜けてね、景色が良くなってきました。かっこいいですね。振り返れば薬師岳、かっこいい。温泉沢の登り、とんでもなく登りますね。いや、かなり大変。でも、振り返るとすごいっす。もう薬師岳ドーンですし、その両脇に見えてるのこれ、海です。日本海。水平線見えてますね。いやー、絶景。すごすぎますね。あれ、黒部五郎岳ですね。で、その手前のこれ、蜘蛛の台じゃないですかね。うわぁ、すごい。本当に、平らというか。へぇー。手前はね、すごい傾斜ですし、その蜘蛛の台と向こう側も、すごい傾斜だと思うんですよ。その間のね、尾根のところに、ある、広大な平原といった感じですね。すごい。はい、温泉沢の柏着きました。やりました。いや、疲れた。温泉沢だけで3時間近くかかりましたね。はい、すごいですよ。もうこの辺りからずっと登ってきたんですよね。あ、そして高間ヶ原山荘も見えますね。おお、じゃあ昨日はあそこら辺からここは見えてたんだな。すごっ、黒部五郎、蜘蛛の平、薬師岳、赤牛岳や
立山、剣岳も見えますね。すげえな。で、後ろ、立山連峰もありますね。すごい。おー、今日も元気に槍ヶ岳が見えております。特訓特訓ですね。はい、それではですね、いよいよ水晶岳アタックしていきたいと思います。ここからですね、だいたい45分、50分ぐらいになるかなと思います。おー、見えました、水晶岳。いや、ちょっと待って。情報量が多すぎる。え、水晶岳でしょ？槍ヶ岳。あれは？尖ってるの。笠ヶ岳か。おー、こっから見るとあんな尖ってんだ。で、黒目五郎に。雲の平。すごすぎる。なんじゃいこれ。いやー。北アルプス感想が適当すぎ。わあ、すげえ。まだ雪？氷？ですかね。残ってる。まだっていうかもう10月入りましたから、万年雪みたいな感じですよね。すごい。山頂直下ですけど、めちゃくちゃ大変です。かなりの急登で。でももうこれ登り切ればほぼ山頂なんですよね。あります？はい、だいぶ登ってきました。こっちがですね、北方になるんですけども、南方の方が標高が高いんですが、北方の方に三角点があるようなので、行きたいと思います。はい、着きました。水晶岳北方三角点やりました。10時40分、2977メートルです。やりました。いや、お疲れ様です。いや、やりましたね。タッチ、よし、やった。いや、すごい。うわ、本当ですね。うわ、あ、そうなんですか。みんな長いできなくてすごい降りてくる。こっちは全然いないですね。こっちでお茶したらいいよっておじちゃんに言ってた。おー、はい、それではですね、次は南方の方行きたいと思います。まだね、ほんのちょびっと下って、で、また登るっていう感じですね。もう人が結構いますね。はい、水晶岳南方ですね。やりました。11時前になりますですね。はい、やりました。2980何メートル、北方よりかは高いです。でも本当に素晴らしい景色ですね。人工物は雲の平山荘と、さっき高間ヶ原山荘がちょっと見えたぐらいですね。もう本当に北アルプスのど真ん中にいる感じです。
はい、ということでね、水晶岳を後にして次へ進みたいと思います。いやもう本当水晶岳めちゃくちゃ良かったです。ここからですね、日本のトップ5の山が全て見えるという感じですね。はい、でもう本当に周り一面北アルプスの山々に囲まれてて、本当に山の奥深くまで来たんだなっていうのを実感しました。とても感動的な風景でした。はい、次はですね、水晶小屋に行きたいと思います。多分この辺りかな。はい、頑張っていきましょう。気持ちいいですね。はい、水晶小屋のですね、上にあるちょっとした山の上に今います。これ水晶小屋ですね。はい、もうね、水晶だけあんな感じですね。ちょっと雲で影ができてますね。はい、これからですね、ここを下っていき、目の前に見えているのが割茂岳、和芝岳なんですけれども、今日はね、もうちょっと省略しようかなと思います。水晶岳でね、かなり満足しました。はい、なので、そこはスルーして、こっちのね、 G 岳っていうのかな、これを越えて雲の平の方へ向かうといった感じですね。はい、それじゃあね、まだまだ先は長いですけれども、頑張っていきたいと思います。はい、13時ですね、分岐に着きました。ここにね、ザックとかデポして、あの水晶岳とか、あちらのね、和芝岳とか行かれる方が多いかなと思います。もう僕は今日は、時間も押してしまいましたし、水晶岳で満足しましたので、このまま雲の平向かいたいと思います。一旦ね、下って、これを越えていかなきゃいけないんですよね。結構大変です。和芝岳遠いですね。これが割茂岳で、これ越えていかなきゃいけないから、全然今日は無理でしたね。もっと鍛えないとダメですね。でも和芝岳すごい景色みたいなんで、やっぱりね、また別の機会に行きたいなとは思います。G だけも結構登りそうですね。近づくと大変そうです。やっぱはい、14時ですね、 G だけ登頂しました。やりました。残念ながらね、ついにガスってしまいました。何も見えないですね。これまでね、ずっと天気良かったですけど、まあこういうこともありますね。
はい、G だけですけれども、ちょっとね景色は残念でしたけれども、天候がね悪化してくれたおかげでライチョウさんに出会うことができました。しかもつがいでしたね。もうお腹あたりは白くなって冬毛に変わりつつありましたね。はい、めちゃくちゃ可愛かったです。はい、それじゃあね、今からは雲の平の方降りていきたいと思います。結構ねもうだいぶ混んでるらしいのでスペースあるかな。ガスが晴れてきました。あそこに見えているのが多分日本庭園と呼ばれる場所ですね。はい、でこっちにねもう天場が見えてます。あ、でもだいぶまだスペースありそうですね。よかったよかった。はい、 G だけから降りてきました。そしてね木道、よっしゃー、嬉しいですね。もうこのまま雲の平まで歩いていけるかな。おー、いいですね。あ、残念、終わっちゃいました。テント場見えてたけど、そこに行き着くまでには半時計回りに半周ぐらいぐるっと行かないといけないんで、意外と遠いですね。もうすぐかな。分岐ですね。あ、スイス庭園というところにつながる道だそうです。もうすでにねこの辺りも晴れてたらかなり綺麗な場所だと思います。余裕があればね行ってみたいと思います。はい、テント場と山荘の分岐ですね。山荘まではまだ20分ほどかかるので、先にねあちらのテント場でテントを張ってから受付に行きたいと思います。はい、ということでね、15時10分ですね、雲の平のテント場に着きました。やりました。いや、もうずっとここ来たかったんで、ようやく念願叶いました。はい、でテント張っていきたいんですけれども、結構ねいわいわしてて、敷地は広いみたいなんですけれども、張れる場所は限られてそうな感じです。どっかねいい場所ないか探していこうと思います。はい、テントはですねここに張りました。水場からね、結構近いところです。水は、湧き水を引いてる感じですね。ちょろちょろと行っています。はい、それではですね、16時になりました。テントも張り終えましたので、山荘の方へね、受付に行きたいと思います。もうテント場のかなり奥の方まで来てしまったので、どうだろう、30分ぐらいかかるのかな。はい、まあ往復1時間と考えると、途中撮影もするだろうし、うん、帰ってくる頃には暗くなってそうですね。はい、それじゃあ行ってこようと思います。うわぁ、山荘まで続く道やばいっすね。これは絶景すぎる。こんなのあっという間ですよ、片道 2,30 分なんて。めちゃめちゃ綺麗。
さん層つきました。いやもうえげつないぐらいいい道でした。よかったです。テントの受付が済んで山荘から出てみたらですね、雲の平らしい薄霧といいますか、白いもやがこのね峰から乗り越えてやってきました。すごい幻想的ですね。はい、ということで雲の平の風景でした。いやもうめちゃめちゃ綺麗でしたね。まさかこんないいタイミングで、雲の平に雲が流れ込んでくるとは思いませんでした。めちゃくちゃ綺麗でした。今はねもうすでに、君の中に隠れてしまいました。はい、もうね17時回ったんですけれども、まだね何か起こりそうな予感がするんですよね。ちょっとスイス庭園の方にも行ってみたいし、はい、もうちょっとね散策してみようと思います。おはようございます。4日目の朝となりました。今朝もですねすんごいいい天気に恵まれまして、雲の平山荘とかのねいい風景が撮れました。はい、でもうですねテントは撤収しまして、他のね多くの方も次の工程長いので早々に出発されている方が多いですね。はい、で僕もですね今7時30分なんですけれども、これから登山口の降り立てに向かって歩いていきたいと思います。
途中ですね、薬師沢まで一旦下ってそこからまた登ったりと、単純なね下山ではないですけれども、今日もですね距離は長いので頑張っていきたいと思います。次この雲の平エリアに来るときは、あの黒部五郎岳も一緒に回ってみたいですね。いやー、雲の平めちゃくちゃ良かった。またいつか絶対来よう。はい、奥日本庭園というところに着きました。ここすごいですよ。薬師岳、立山、赤牛岳、水晶岳、割茂岳、爺岳、笠ヶ岳、黒部五郎、北の又岳だっけな。はい、すごいですね。めちゃめちゃ展望のいい庭園です。木道が終わった。かなり長い間木道が続いてましたね。雲の平エリアが終わったということで、ここから薬師沢までどんどん下っていくということですね。木道ありがとうございました。非常に助かりました。はい、急な下りに入りました。このところはね、岩がゴロゴロしてる感じですね。確かにこれは登ってくるのかなり大変だと思います。降りるのも大変ですからね。よいしょ。そしてね、午前中は多分ずっと日陰なんでしょうね。だから湿っているところが多くて滑りやすいですね、かなり。よいしょ。だいぶサーの音が大きくなってきました。もう少しでしょうかね。結構長かったです。いやー、帰ってきましたね。よかったよかった。薬師沢小屋帰ってきました。9時45分ですね。はい、薬師沢小屋を出発します。次はですね、太郎平小屋を目指しますが、上り基調になるので大変だと思います。もう4日目だとね、だいぶ足にも負担が、疲労が溜まってきているので頑張っていきましょう。
お疲れ様です。やっと着いた。はい、12時20分ですね。太郎平小屋まで帰ってきました。いや、2日前に通ったよりもね、だいぶ紅葉が色づいてたような気がします。めちゃくちゃ綺麗でしたね。はい、結構ね、賑わってます。皆さんは行く人なのか来た人なのか、なんかここで食べていこうかと思います。ラーメンを注文しました。1000円です。いただきます。レンゲが欲しいな。汁少なくしてもらうの忘れちゃった。美味しい。しみる。前餃子に肉入ってたの。え、これわかめ？ニンニク？ニンニク入ってるんですか？これわかめ？ニンニク？これはわかめ。あ、いや、なんか餃子にんにく入ってたんですよ、お前。あ、そうなんですか。へえ。売り切れたか、なくなったか。シーズンじゃないか。ああ、確かに。うん、これはわかめですね。これはわかめですか。うん、めっちゃ美味しい。ごちそうさまでした。はい、太郎平小屋でですね、1時間近く、休憩しました。いや、もうラーメンめちゃくちゃ染み渡って美味しかったです。はい、それじゃあね、これから降り立て登山口の方に下っていきますけれども、まだね、しばらく絶景の道が続きます。はい、まああと下まで2時間半ぐらいですかね。最後頑張っていきたいと思います。お疲れ様です。はい。はい、ということでね、3時、登山口到着しました。お疲れ様でした。はい、ちょっとね、一旦休憩しようと思います。はい、ということで改めましてお疲れ様でした。無事下山しました。ちょっとね、もう着替えちゃいました。すごい汗かいてしまったので。はい、今回はですね、3泊4日で雲の平エリアを回ってきましたけれども、いかがでしたでしょうか。いや、もう本当にね、4日間とも天気が良くて、ずっとね、憧れていた景色も見れましたし、高間ヶ原で山で温泉に入るというね、税も味わえましたし、あとライチョウも見れたのもね、良かったかなと思います。はい、本当に行く先々でいいタイミングでいい風景を見れたかなと思います。この雲の平エリアはですね、本当にいろんな楽しみ方がありまして、今回僕が歩いたルートはもう本当その一部に過ぎないんですけれども、今回いろんな方々とお会いしていろんなお話をしてきましたけれども、皆さんね、それぞれ歩くルートがみんな違ったりしますので、本当に話を聞いてるだけでもね、面白かったです。今回歩いたエリアでもちょっと足伸ばせるとしたら、和紙畑とか黒部五郎岳っていうのがあったんですけれども、それはね、またいずれチャレンジしたいなと思います。本当に日本の奥地にある日本最後の秘境とも呼ばれる雲の平エリアですけれども、本当にね、魅力たっぷりなので、これはね、またぜひとも
訪れたいなと思います。ということで、今回の動画は以上となります。かなりね長くなったかと思いますけれども、はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でまたお会いしましょう。さようなら。